四国電力は伊方原発への理解を深めてもらおうと周辺の住民を対象とした訪問活動を今日から始めました。4年ぶりに住民と対話する形で行われています。この訪問活動は四国電力が毎年実施しているもので、伊方原発から半径20キロ圏内のおよそ2万7千戸が対象です。新型コロナウイルスの感染拡大で去年まではリーフレットを配るのみとなっていましたが、今年は4年ぶりに直接住民と対話する形で実施されています。伊方町の区長地区には職員2人が訪問、安全性や技術力のさらなる向上に向けた取り組みや増設計画が進められている使用済み樹脂の貯蔵タンクの概要などを説明し、住民らに理解を求めました。一番近いところでそういう大きな施設があるっていうのはもうただただ不安だって思う方もいらっしゃると思うので、安全第一、住んでる私たちのことを一番やっぱ考えていただきたいなっていうのは正直なところで。四国電力のこの訪問活動は11月21日までの予定で続けられます。